こんにちは。今回も引き続き福島県のお酒ですね。あと 1,2 回やって福島県のお酒一旦終了というふうになりますけれども、またお付き合いいただければと思います。よいしょ。福島県二本松市の酒蔵さんです。私の大好きなですね、小野松酒造さんの、これですね、二本松限定純米酒とあります。お店の方、直売店なんですけれども、直売店の方は新聞巻きなんておっしゃってましたけどね、はい、よろしければ伺った際の動画も投稿してますので、また動画説明欄にですね URL も貼りますので、もしよろしければご視聴いただければと思いますね。しかしこれあれですね、新聞紙にこうラベルが貼ってあるんですね。ここね、なんか剥くのもったいないですね。もったいないですねって言いつつ剥きますけどね。ちょっと輪ゴムのピキピキが響いちゃうと申し訳ないんですが、よいしょ。さすが、見てください。ちょっとお酒と関係ない話が続きますが、福島民友で巻かれてますね。すごいな。はい、こんな感じですね。はい、綺麗に撮れました。で、奥野松さんは、基本的にはフルーティーなお酒が多いですね。ただサクサク辛口っていうんですかね、あれは結構日本酒らしい日本酒だなって思いながら飲んだ記憶があります。ちょっとパキパキ言うとね、あれなんで、ちょっと無言で開けますね。あ、そんな言わなかったですね。よいしょ。じゃあ早速開栓してですね、いただいてきます。よいしょ。するんですけどね。あ、いけない。すいません。スペックですね。スペックがですね、よいしょ。純米ですからね。原材料は米と米麹で、精米部位が 60%、アルコール度数は15度ということですね。特に塩米とかは書いてないので、はい、このままいただいていきます。香りがですね、フルーティーな感じは若干しますね。かすかな感じですね。うん。すいません、さすが。うまいですね。うまいです。なんですかね、全開じゃないんですよ。フルーティー全開じゃないんですけど、この皮にフルーティーな感じがして、米の臭みがね、一個もないっていうのが、これ安心ですよね。臭みって言っちゃいけないのかな。要はその昔ながらの日本酒特有の、私の場合はスイッチが入らないとですね、なかなか受け付けないんですけど、スイッチが入っちゃうとね、美味しくいただけるんですけど、はい、よく言えば旨味であって、悪く言うと癖であって、あれはね全くないですね。あ、いいですね。さすが、安心して飲めますね。いや、うまいですね。ちょっと本当にこうフォローとかじゃなくて、昔ながらの日本酒も最近は本当に大丈夫だし、なんなら美味しく感じられるようにはなってきてるんで、はい、ただね、やっぱりここまでの長いスパンですね、苦手としていたトラウマみたいなのがあって、スイッチが入るまではどうしても不安でいっぱいなんですけどね。で、こちらは本当に、長い期間苦手だった臭みというか、その癖ですよね。それはもう全くないんで、安心して飲めますね。はい、ちょっと、地元限定のお酒なんで、なかなかこう、見ていただいている方が手にする機会っていうのはまあないかもしれないんですけどね。でも福島県内であれば結構こう、出されてるお店とかもあるかもしれないので、もし旅行とか、今なかなかコロナでね、ちょっとあれですけど、何かの表紙に飲まれる機会があったら、ぜひ期待して飲んでいただいてよろしいかと思いますね。すいません、レビューがちょっとバラバラになっちゃいましたが、アルコール感はそんなに強くないですね。粘性も高くないですね。
飲みやすいです。日常用なんだなっていうのが本当によくわかりますね。といったところで、本日も最後までご視聴いただいて本当にありがとうございます。また明日どうぞよろしくお願いします。